額に当てて息が根を引くだけやらなきゃ。本日はポイント故障のためダイヤが大幅に乱れ、お急ぎのお客様には大変ご迷惑をおかけいたしました。次は岩戸台。岩戸台。この電車、辰巳ポートアイランド行き、本日の最終電車となっております。お乗り忘れのないようご注意ください。ようこそ。遅かったね。長い間君を待ってたよ。この先へ進むならここに署名をして。一応契約だからね。怖がらなくていいよ。ここからは自分の決めたことに責任を取ってもらうってだけだから。確かに、時は誰にでも結末を運んでくるよ。たとえ、さあ、始まる。誰？この時間にどうして？まさか。待て。明かりが。到着が遅れたようだね。私は霧城満。この寮に住んでいるものだ。誰ですか？彼は転入生だ。ここへの入寮が急に決まってね。いずれ男子寮への割り当てが正式にされるだろう。いいんですか？さあな。彼女は竹葉ゆかり。この春から2年生だから君と同じだな。竹葉です。え、あ、なんていうか趣味っていうか、あ、いや趣味のわけないや。世の中物騒だからな。ご信用といったところさ。もちろん玉が出るわけじゃない。今日はもう遅い。部屋は2階の一番奥に用意してある。荷物も届いてるはずだ。すぐに休むといい。あ、じゃあ案内するんで、ついてきてください。この部屋だね。一番奥だから覚えやすいでしょ？何か聞きたいことある？
誰のこと？ちょっとやめてよ、そういうの。ちょっと聞きたいんだけど、駅からここまで来る間、ずっと平気だったの？そっか。ならいいんだ。ごめん。じゃあ、私は行くね。いろいろとわからないことあると思うけど、それはまた今度ね。おやすみなさい。おはよう、眠れた？先輩に案内しろって頼まれちゃって。もう出られる？よかった、じゃあ行こっか。通学にはこれ使うの、モノレール。珍しいでしょ？特にここ海の上進むみたいな感じで好きなんだ。あ、学校があるのは終点の辰巳ポートアイランドって駅ね。聞いたことない？辰巳ポートアイランド、人工島の真ん中にうちの学校があるの。あ、ほら見えてきた。着いたよ。ここが月光館学園の高等部。よろしくね。ここからは一人で大丈夫だよね。まず先生に挨拶か。職員室はこの先を左に入ってすぐだから、詳しいことはそこでね。以上、ナビでした。何かわからないこととかある？そう、まだクラス分け見てないし。昨日の夜、いろいろ見たでしょ。あれ、じゃあね。
生くんよね。2年生で間違いないわよね。結構転々としてきてんのね。ご両親は10年前。ごめん、バタバタしてて詳しく読んでなくてさ。私は国務課主任の鳥海です。よろしくね。おっと、元気ビンビンね。クラス分けもう見た？君は私の担任する F 組よ。でもこの後すぐ始業式だから先に行動ね。案内するわ、ついてきて。諸君らの新しい一年の始まりにあたり、文筆頻品しかるの蓄訓詩という言葉を紹介します。これの意味はと言いますと、あのさ、今朝竹葉さんと一緒に投稿してたのって君だよね。見てたぜ、仲良さげだったじゃん。君ってさ、竹葉さんとどういう知り合い？つうか竹葉さんって彼氏いんの？そっか。いや、一緒に学校来たっていうから知ってっかなと思ってさ。てか君はどういう関係なわけ？おや、なんか話し声がしましたね。鳥海先生のクラスのあたりですか？静かにしてよ、怒られるの私なんだから。よっ、転校生。なんだよ、そんなマジびっくりした顔すんなって。お、俺か。俺は伊織純平。純平でいいぜ。実は俺も中2の時転校でここ来てさ。転校生っていろいろと一人じゃ分かんねえじゃん。俺が最初に声かけなきゃってな。いいやつ、お、ゆかりっちじゃん。また同じクラスになれちゃうとは思わなかったぜ。まったく相変わらずだね。誰彼構わず慣れ慣れしくしてさ。ちょっとは相手の迷惑とか考えた方がいいよ。なんだよ、ただ親切にしてるだけだって。ならいいんだけど。なんか偶然だよね、同じクラスになるなんてさ。運命？何言ってんの？けど驚いたよ。おいおい、俺だって同じクラスだぜ。なんか扱い違わねえか？てか実際聞きたいことあんだけどさ。詳しく聞かせてくれよ。ちょっとやめてよ。彼とはたまたま寮が一緒ってだけ。何でもそういう話に結びつけすぎだっての。てかそもそも噂になるの早すぎ。なんだな、そういうの。ちょっといい？あのこととか言ってないよね。ならいいけど、昨日の夜のこと本当言わないでよ。何？昨日の夜って。なんか誤解してない？とにかく彼とは昨日会ったばっかで本当なんでもないの。まったくもう。じゃあ私弓道部の用事あるから行くけど、変な噂広めないでよ。別に噂なんてどってことないじゃん。なあ、ちょい自意識過剰っぽいよな。でもすげえじゃん転校生、初日から浮いた噂なんてよ。あいつあれで結構人気あんだぜ。一目置いちゃったよ実際。ま、そんなわけだからこれからよろしくな。おーおー、走ってんな運動部。あ、お前どっか部活入ったりする？新規入部ってことになるからまだもうちょっと後だけどな、入れる。君か、おかえり。
ちょっと出てくる。ん？気づいてるか？このところの新聞記事。ああ、それまで普通だったものがある日を境に急に口も聞けないほどの無気力症に陥る。最近流行りらしいな。記事ではストレス性ということが片付けられてるが。そんなわけあるか。絶対なきゃ面白くない。相変わらずだな。一人で大丈夫か？なに、心配ない。トレーニングのついでだ。まったく、秋彦のやつ。なるほど、彼か。やあ、こんばんは。私は生月修司、君らの学園の理事長をしているものだ。生月、言いにくいだろ。おかげで自己紹介はどうも苦手だよ。油断、部屋割りが間に合わなくて申し訳なかったね。正式な割り当てが決まるまでまだ少しかかりそうだ。さてと、何か聞いておきたいことはあるかい？変なもの？何のことだ？多分疲れてたんじゃないかな。あまり気にしないことだ。他に質問はあるかい？なぜって？君を迎えるためさ。あ、竹馬君、そういえば桐城君は？はい、もう上に。いつもながら真面目だね。顔くらい出せばいい。他に質問はあるかい？この寮の住人は君を含めて4人だ。ここにいる竹馬くんと、それから桐城くん、あと3年生の男子で真田昭彦くんという生徒がいる。一つ仲良くね。他に質問はあるかい？よろしい。じゃあ良い学園生活を。私はそろそろ失礼するよ。転入したてはいろいろと疲れるだろう。早めに休むといいよ。体なんてグーグー寝てなんぼだからね。昔漫画にあったろ、グーグーなんぼなんちゃって。ごめんね。お疲れ様。どうだい、彼の様子は？先ほど就寝しました。今は眠っています。理事長、やはり彼は。まあとりあえず見守ろうじゃないか。もうすぐ影時間だ。はあ、つまんね。 KJ Presents The Bay Happy Tuners。 この番組は人に永遠の快適時間、霧城エレクトロニクスの提供で0時です。ん？何？え？体か。
平然と眠ったままか。毎晩0時になるたび訪れるこの影時間は、いわば隠された時間だ。普通の人間は棺のような姿に象徴化してこの時間があることすら感じない。じゃあ彼は？見ての通り、彼に象徴化は起きてない。眠ってはいるけど、彼は今ちゃんと影時間を体験してる。あとは適性があるかどうかだ。というか、あるんだろうね。なければ今頃奴らの餌食になってる。餌食ですか？とにかくもうあと何日かはこうして様子を見てみないと。はい。隠れてこんなことしてちょっと気が引けますけどね。ようこそベルベットルームへ。私の名はイゴール。お初にお目にかかります。こちらはエリザベス。同じくここの住人だ。エリザベスでございます。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。ここは何かの形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。今からあなたはこのベルベットルームのお客人だ。あなたは力を磨くべき運命にあり、必ずや私の手助けが必要となるでしょう。あなたが支払うべき代価は一つ。契約に従い、ご自身の選択に相応の責任を持っていただくことです。さよう。現実のあなたは今は眠りの中にいらっしゃる。いわばあなたは夢としてここを訪れているに過ぎません。しかし、いずれはご自身の足でいらっしゃる機会もあるでしょう。これをお持ちなさい。またお会いしましょう。学校のやつらとちょっとどっか行くべってなるとここだな。カラオケとかゲーセンとか、あと CD 見たりとか、あとあれよ、クラブ。ええ、行ったことありませんけどね。君か、おかえり。
こっち。